アピッシュの樋口です。今日はハサミより簡単で自然に前髪が仕上がる簡単前髪セルフカッターの使い方をご紹介させていただきます。ヘアアイロンのような形になっておりまして、ここにモンスターの口のところに刃がついております。刃は長年美容師に愛用されているスタイリングレザーが使われていますので、とても安心です。モンスターの口を覗きながらカットする位置を決めたら、髪を挟んでそのまままっすぐ下にスライドするだけです。パツンと切れないからカットラインが柔らかく、簡単に馴染みのある毛先を作ることができます。この後実際に使い方を説明していきますね。普段と同じところでこのようにとかします。で、横の髪の毛を後ろに引っ張って、前髪だけを下ろしてピンで留めていきます。で、左右も同様に前髪だけを自然に下ろして、横の長い部分はピンで留めます。で、この状態で前髪を切っていきます。ではモンスターの持ち方を説明していきます。まずここに滑り止めが1箇所、あと裏に1箇所、ここに親指と人差し指を置いてください。はい。で、自分の目とモンスターの目が合っていれば OK になります。で、モンスターの口から下になるところが、髪の毛が切れる場所になりますので、その長さを調節して合わせてください。ではモンスターを使って切っていきます。まず前髪のこの真ん中ぐらいの毛束ですね、だいたい1センチぐらいの幅で取ります。で、切りたい長さのところに合わせます。で、左手は根元の方を持ち替えます。はい。このモンスターで挟んだ時に、この挟んだ口から下が切れる長さになります。で、下に引っ張ります。1回のカットで切れる毛の量はこれくらいです。で、サイドにどんどん進んでいきます。この時もいっぱい毛束は1回に取らないで、少しずつモンスターを入れていきます。で、このようにカットしていきます。必ずモンスターを入れたら左手は上を持つようにします。で、このようにちょっとずつカットして長さを揃えるようにしてください。反対も同様にしていきます。この真ん中の部分からモンスターを入れます。で、上を持ちます。で、少しずつ長さを整えていきます。で、このように前髪を切り進めていって、最後までいったら前髪終了になります。ご覧いただきました通り、ハサミより簡単に自然な前髪に仕上がりましたね。お子様のカット以外にもセルフカットやお年寄りにも使っていただけますので、ぜひ一度お試しください。